質問させてください。大悟さんは、今の、時期、就寝などエアコンつけたままですか、もしくはタイマーなど設定されていますか？全然つけてます。なんでかっていうと、よくエアコンつけると体に良くないっていう人いるんですけど、あれ完全に間違ってます。今の時代では。昔はそうだったけど、今は普通に暑すぎて死にますんで。で、その睡眠の質が悪くなっちゃったりとかするのは、やっぱりこの、猛暑が原因なんで、確かにエアコンをつけると気をつけないで睡眠の質が悪くなったり寒くなるっていう人いますけど、基本的には人間は、気温が19度とか20度ぐらいのあたりが一番よく寝れるんですよ。だからエアコンを25度に設定したとしても、全然人間の体としては普通です。もちろんちゃんと布団とか被って寝る必要がありますけど、むしろ暑い暑いって言って、エアコンをですね、つけないで寝て睡眠の質が悪くなってる人の方が愚かだと思います。はい。概要欄とコメント欄から D ラボとオーディオブックが無料体験できます。ぜひチェックしてみてください。それでは、バイバーイ。